矢野チャンネルご視聴ありがとうございます。本日ご紹介しますはこちらの誘導3アクションフィギュアということで、騎士流戦隊ユーソージャー、こちらの兵から、ドルーン兵、こちらの1体だけですのドルーン兵の方を今日は見ていただきたいと思います。でドルーン兵の、こちらのポーズのまんま見ていただきましょう。こちらがそうですね、ドルーン兵できました。こんな感じになります。こちらの方はね、まず何が大変だったかって、この一番大変なのこの、あの下書かれてるんで、ちょっと失礼します。修正した形から入りました。こちらのね、足についてるこの茶色というかワインレッドというか、こちらのブルー の, あの部分ですね、腕と足とつけたところ、茶色い部分というか、これが、ね、どこに貼っていいのかわからないという、そういう難しさがありましたけどね。まあ、あとはなんか見ただけでわかるような感じのシールだったので、とりあえずわかるとかパンパンパンと自分で簡単にやってしまいました。このシールドが全くすごい綺麗だなと思って見ています。この頭の方はね、もうすぐ見て分かったんで同じ丸でしたけど、上と下という区別ができました。皆さんどうでした？うまく、作ることできたのでしょうか？やはりね、複数ないと面白くないんで2体は必ず確保しました。もしね、これは結構人気のあるアイテムだから難しいと思いますが、これ以上手に入ることができるならばもう少し増やしてみたいと思います。まだね、再入荷の可能性があるんでちょっと狙っていきたいと思ってます。稼働フィギュアで似たようなポーズを取るとこんな感じになりますね。結構いろんな使いこなしができるし、武器もあるしシールドもあるし、結構使いこなしはいいと思います。たくさんあればあるほどかっこいいんではないかと思ってます。シールドはこう後ろにつけることもできますから、そのままこういう構え方もできるんですけど、こうやって、武器を持たせてシールド後ろというポーズも取ることも可能ですね。こういう使い方も結構ポーズとしてはいいんじゃないでしょうか。こちらの背中にシールドをかけて、普通に構えてもかっこいいと思います。シールドをかけた状態だとこんな感じのポーズになりますけどね。ずーっと来て、こういう構え方もアクションとしてはすごく使えると思います。こんな感じでどうでしょう。ポーズもいろんな風にできますからね。戦闘能力、これに輸送者関係を絡めて戦わせるシーン作るのもこれからやってみたいと思います。なかなか、いい戦闘品だと思って、私は手に入れてよかった。もし頑張ればもっと増やしてみたいと思います。今回は以上です。ありがとうございました。